エグベルト、やはりあなたはどうあってもアルハザードの封印を解くつもりのようですね。知れたことだ。だが転生の方のために衰えた魔力でこの私にどうやって勝つおつもりかな。確かに転生の方は術者の老いた肉体を捨て再び転生する代わりに魔力も赤子同然に戻してしまいます。しかしそうですか。そういうことならば手加減はいたしますまい。あなたにもここで死んでいただこう。やらせるか。ジェシカ様には指一本触れさせねえ。相変わらず威勢のいい男だな。さあお別れだ愚か者どもよ。炎にやはりそうか。油はこのためだったのか。こっちは風下だ。このままでは炎に囲まれてしまうぞ。川の向こうまでは炎は追ってきません。急い雷よ。奴らを逃がすでないぞ。はい、承知しました。奴らを逃してはならん。必ず殺すのだ。本気か。そんなことをすればお前たちまで炎に巻かれるぞ。なめるな。いくら炎に焼かれようと構うものか。我々は帝国のためならいつでも命を捨てる覚悟だ。負けるわけにはいかん。我が敵を撃て。油のせいで火の回りが早いようです。敵に手間取っていると炎に飲まれてしまいます。ジェシカ様は俺の後をついてきてください。正面の敵は俺が倒します。わかりました。エルウィン頼んだぞ。
者たちを癒すたまえ。強くなれたのかしら。ジェシカ様、俺が後方を守ります。しっかりエルウィンについていってください。ありがとうレスター。私はエルヴィンについていくことだけに専念します。我ら漂流兵団2個中隊イメルダ様の命で参りました。これより援護します。時間通りだな。早速戦ってもらおう。はっ、お任せください。弱すぎる。私が出てまで相手をするほどのものではないようだな。カミラよ、あとは任せたぞ。承知しました。待て！テレポートを使用したようです。こちらも急いでここから脱出しましょう。このままこれで終わりだ。我が敵を撃て！失敗してはイメルダ様のお怒りがいや、漂流兵団の名にかけても負けるわけに。イメルダって誰だろうね。すごく怖がってるけど。帝国の二大兵団の一つ漂流兵団を率いる将軍です。冷酷な女性と聞きます。
漂流兵団か。いずれ戦うことになるだろう。だが今はここを突破することが先だ。ところでジェシカ様、今度から先生って呼んじゃダメですか？実は前から思ってたけど、変異ってのんきね。少しは炎の心配をしたらどう？だってさ、こんな機会は二度とないかもしれないんだよ。シェリーじゃわからないと思うけど、魔術師にとって力のある先生を探すのは死活問題なんだ。ごめんなさい。もう二度と魔術師の弟子はそんな。まあ元気出せよ。そんなに落ち込むのって。どうやら帝国は本気でアルハザードの封印を解くつもりのようです。急ごう。ダークロッドを帝国の手に渡すわけにはいかない。逃がさないわ。無理を言ってついてきたんだもの。